飯を食べるとこんなにもいいことがあります。なんと楽天的になります。これは大いにあるね。今すごく楽天的なんだけど、なんかねうだうだ考えない、これでもうこれでいこう大丈夫っていう感じで、しかもそれで大丈夫だったりする本当に、そのくらいだよね。なんかね楽しいよね。いろんなことを悩んだりしなくなったから人生が楽しいって感じ。本当にね、食事変えるだけで随分変わりましたよね。別人に生まれ変わったようですよ。